たった一言で完璧主義を直す方法。精神科医樺沢シオンの樺チャンネル、今日は質問いただきました。ゆるたんさん、29歳女性、真面目、気にしすぎる、根に持つ、執着気質、理想が高い、完璧主義な性格を緩めたいです。過去の出来事や気がかりなこと、思うようにいかない自分などを考えてしまうと、それにフォーカスしすぎて悩んで一日が終わってしまったり、数ヶ月立ち直れません。他のことが手につかなくなります。切り替え上手に気軽に行きたいです。何か改善策はありますか？あります。どうしても完璧主義な人って、何か失敗したらそればっかり考えちゃうとか、もっとこうしなきゃいけないとか、そういう考えが頭の中で浮かんできて、次のことに切り替えられない、移れないっていうことがありますよね。そういった場合、いい言葉があるんです。それはですね、まあいいかっていう言葉ですね。何か失敗した時にそこから教訓を学んでね、次からはこうしようとかね、次からは失敗しないようにしようっていうふうに反省する、自分の改善ポイントを見つけていくってことはとても重要なんですけど、感情的に失敗したって思い続けても、それは何の得にもならないし、むしろ失敗のイメージが脳に焼き付いて、次に失敗する可能性も高まってしまうんですね。だからとりあえず何か失敗した場合、次回からこうしないようにしようとか、もっとちゃんと確認するようにしようとかね、そこからね、改善ポイントだけをやった後はもう忘れた方がいい。その場合、まあいいかっていう言葉がいいと思うんです。これを口に出して言ってみるということですね。頭の中で思ってもあれなので、まあいいかっていうふうにして、まあ忘れるように練習していくってことですね。だからまたその嫌な考えが浮かんでくるかもしれないけど、そういう時にね、まあいいかっていうふうに、ね、言ってみるということですね。なかなかこういう完璧主義な人って、そういうまあいいかみたいな感じで言わないと思うんですね、普段ね。言わないと思うので、あえて言ってみてほしいのです。それによって意外とですね、気分が軽くなったりですね、そういう完璧にやらなきゃいけないっていう感情を打ち消してくれる、非常にこのポジティブなね、まあいいかっていうと、なんかいい加減な感じもするんですけど、逆に言うと完璧主義の人ってのは完璧にしすぎるっていう部分があるので、すごいだらしない人はまあいいかっていうのでやめちゃうとですね、本当にひどいことになってしまうのでお勧めしませんけど、あまりにも几帳面な方とか完璧主義の方はまあいいかぐらいな方でやっていただくと、真ん中辺のちょうどいい具合になっていくということなので、ぜひ皆さんもね、まあいいかっていうのをね、本当にこう使ってみると気分が楽になると思いますよ。精神科医樺沢翔のカバチャンネル、毎日の動画を見逃したくない方はチャンネル登録をお願いします。登録はこちらから。